どうも皆さんこんばとら。アルパカの日常パカリ町のてっぺいです。今回は初心者にもおすすめの焚き火台兼バーベキューコンロについて紹介していきたいと思います。この前イオンで買い物してたら偶然見つけちゃったんで即買いしました。イオンのプライベートブランドの焚き火台です。価格が3278円、サイズが 31×31× 高さが20センチ、重さが 2.1 キロということで、ちょっとかさばるし重たいので車やバイクじゃないと持ち運びが不便かなって思う商品です。では早速開封していきましょう。商品は専用のケースがついてきます。持ち運びができるタイプですね。ただ素材はチープです。安いんでしょうがないですけどね。ケースの中から取り出していくと部品が一つ一つプチプチで丁寧に梱包してありました。丁寧ついでに青い保護フィルムも貼ってあるので、これはちょっと外すのがめんどくさいやつですね。一つ一つばらしていきます。さあまずはスタンドですね。これワンタッチで広げることができます。すぐにスタッと置くことができますね。続いて灰受け皿ですね。これを下から引っ掛けるような形で吊るしていきます。その上に本体を置いていくんですけど、本体もワンタッチ式になっててすんげー便利です。その上から底板をはめていきます。はめていくって言っても置くだけなんですけどね。その上に炭受け網を置いて焚き火台としては完成です。バーベキューする人はこの上に焼き網を置いてあげます。これでもう完成です。早いでしょ。ただ作っててグラグラするのがすごく気になります。ちゃんとしてほしいんですけどね。横から見てみます。わかりました。ここ引っかかってるだけだからですね。本体はこれスタンドに止まってるんじゃなくって灰受け皿に乗っかってるだけなんですよ。だからグラグラしちゃうんですね。スタンドは本体が傾きすぎるのを防ぐっていう役割、そんな感じです。まあいいかと思って青い保護テープも外してもう一回組んでみました。そしたら次ここが気になるんですよね。焼き網特にストッパーがないのですぐずれちゃうんですよ。触るとすぐずれちゃうから、もしかしたらこれお子様が触ったりとかするとですね、ずれちゃって上のものが下に落ちたりとかしてですね、炭に引火してボワッと火の粉が舞ってなんていうことになると危険ですから、この商品はお子様が触るっていうことがないようにしてあげた方がいいと思いますね。細かいこと気にするのやめて、お腹も空いたし火起こしすることにしました。今回はセリアで売ってある100均の火起こし使ったんですけど、これめちゃくちゃいいですね。コスパ最高です。火起こし器持ってない人はこれ絶対持った方がいいですね。楽に火が起きます。またこれ紹介動画撮りたいと思います。今回のメニューは前日から仕込んどいたタンドリーチキンと海鮮系、それと先日の動画でシーズニングしたスキレット、重さ耐久ができるかっていうことも含めてこちら実験で作っていったんですけど、問題なく作れましたね。めちゃくちゃ美味しかったですね。やっぱり外で食べるご飯最高ですよね。ということで今回はイオンの焚き火台兼バーベキューコンロを紹介していきました。これね3000円ちょっとぐらいで買えて、で 2,3 人だったらもう十分バーベキューができるっていう商品だと考えたらコスパはめちゃくちゃいいと思いましたね。値段なりに気になる部分っていうのはあったんですけども、そこは自分で工夫して安全に使えるようにしてやればいいかなっていうふうに思いました。でもそれをさっぴいてもすごくいい買い物したなっていうふうに思う商品でしたね。というわけで最後までご視聴いただきありがとうございました。よかったらチャンネル登録、高評価お待ちしています。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。